おはようございます。起きれました。はい、おはようございます。まだ起きて5分10分ぐらいですけど、カフェに行きたいと思います。あの、ね、朝の時間をね有効活用したいっていう人はね、朝もう起きてね5分10分ですぐに家出てカフェに行くことをおすすめします。家にいるとダラダラするとね眠くなっちゃうからね。最強コンビ。オッケーです。うん。それでいきましょう。ベリーグッドでございます。はい、1時間ね、時間できたんで、今からジムに行っていきたいと思います。フォロワーさんが来てくれました。はい、こんにちは。こんにちは。マッチョさんです。全然です。はい、今日もお疲れ様でした。今日の報告なんかありますか？8時半なんですけど、やっとね落ち着いたんでちょっと動画撮ってるんですけど、まあ、このあとね21時と22時にね打ち合わせ1件ずつ入ってるんで、まあ、それまでちょっと落ち着いてるんですけど、あれですね、やっぱ起業ってねめっちゃ大変ですね。もう今ね12時に卵かけ納豆ご飯食べて、あれからね何も食べてない。もうね食べてないことすら忘れてました。起業のねしてる最中にもう経営していくのか。起業は簡単だよね。でも経営していくのは結構やっぱ大変だっていうのはね本当につくづくやってみて思いますわ。サービス作って、それをじゃあ形にするために開発の部門からパンフレットだったりからホームの部分からね、それなきゃいけない部分あるんで、そこ全体を見なきゃいけないんでね、やっぱね、僕の中でもキャパオーバーになってるんですけど、まあこれをちょっとね、乗り越えるのがね、まあなんかいい成長になってますわ。眉毛本当に面白いですよね、僕の眉毛。もうこれ、覚えて、チャームポイント。夜ご飯、失踪。はい、お風呂も上がりました。今日はもうこんな感じで。ここら辺でもう寝ようと思います。おはようございます。今日はやばい。今日ちょっと眠いねこれ。でもねここで負けちゃいかん。おはようございます。すごくないですかこの早技。起きてね多分4分ぐらいでもう家出てます。でもやっぱねさっきめっちゃ眠かったけど、こうやってパッとね家出るとで日差し浴びるとねめっちゃ目覚める。朝起きたすぐのカフェめっちゃおすすめですわ。まあ、今日もやってますよ。シェイエッ。これはさ、ずらしてもいいと思う。え、どうやってここで連結させてるんだよ。はい、一旦帰宅してシャワー浴びてもう髪もセットして私服に着替えました。今からランチに行きたいと思います。お待たせしました。お疲れっす。いい、めっちゃいい、めっちゃいいじゃないですか。めっちゃうまいっすよ。めっちゃ美味しそう。うわっうまいっすか。はい、お疲れ様です。ちょっとねやっと一段落したから、今からね少しだけジムに行きたいと思います。今日はね腕の日です。その前にお腹空きすぎたんでおにぎり。
帰宅してご飯作ります。やばい、今日おかず買うの忘れてこれしか家になかった。今から作ります。できました、節約ダイエット飯。やばい、ご飯なかった、これしかない。いただきます。うん、うまい、うまい。はい、今日も一日終わりました。お疲れ様でした。やっぱりね、今日もなんかもうあっという間の一日だったんですけど、あれですね、アイディア、自分の頭の中にあるアイディア、めっちゃいいじゃんっていうアイディアあるじゃんね。それを形にするのってね、本当に難しいね、つくづく思うわ。そしてそれを組織でやるっていうのもね、やっぱ難しいよ。組織って会社だね。やっぱフリーランスが一番楽なんじゃないかなって思うよね。そういうアイディアを形にしていくっていうのはね、すごい積み重ねだと思うんですけど、その分組織になってね、時間はかかるかもしれないんですけど、その分ね、整ったらね、爆発するみたいなね、メリットもあると思うんで、まあ、早く整わせてやりたいこと全部やりたいですね。もう半年くらい海外行ってないか、早く海外行きたいですわ。やらなきゃいけないことまずやって、で早く稼いで海外にちょっと遊びに行きたいですね。早く、あとどんぐらいで行けるんだろうなと思いながら、3ヶ月でちゃんとやっていきたいと思います。まあこういうね、一番初期のこの時期って最終最後だと思うんで、まだまだ売り上げも立ってない貧乏なこの時期を楽しみたいと思います。どんどんね、儲かったら儲かったんでね、多分ね、違ういろんな悩みだったりとか、初期の時しか味わえないような楽しさっていうのが絶対あるんで、まあ今をね、楽しんでやっていきたいと思いますわ。じゃあ明日も朝ちゃんと起きれるように、今日はゆっくり寝たいと思います。おやすみなさい。おはようございます。あはれ、今日は頑張ってください。おはようございます。今日も起きれました。それではカフェに行きたいと思います。しゃ、はい、朝ごはんです。パンと卵、ジャム。しゃ、パパ、おい、リーブライブあと15分ですよ。なんか一言。今日は前回の復習からお話させてもらえればと思うんですけど、前回何やったかっていうと、チームを作るとき、自分のパートナーを決めるとき、どんな人をパートナーにした方がいいか、どんな人を採用した方がいいかっていうお話をさせてもらいましたね。はい、ビームライブが終わって今帰ってます。パパ、石川パパ、パパと今日初ライブ見たリアさん、筋肉マッチョですいやー、ラストですよ。来週でラストになります。まずね、会社がまだ何も立ち上がってもない段階で、ライブ3ヶ月のライブやりますよっていう話をしたんですよね。それでインスタだけで、まあ、1000人ぐらいか集まってきてくれて、今日はちょっと500人ぐらいになっちゃったけど、まあね、なんかそれで、まあ、僕らのちょっと知名度も上がったかなとは思うんですけど、まあ何が言いたいかっていうとね、とりあえず今できることをやるっていうのがめっちゃ大事だなっていうのはすごく思いましたわ。もしね、これでライブ3ヶ月にライブやってなかったらどうなってたんだろうって考えると、成長してたのかなっていうふうに思っちゃいますよね。ライブやれたから今の成長があるし、認知、こんだけね、その僕らのことを認知してくれたっていうのがあるんで、だからやってよかったなって思って。でもなんか起業したての時、起業する前とかってなんかやることあんのかみたいな、何すりゃいいんだみたいな状況かもしれないですけど、とりあえず思ったことだったりとかをもう口にして、それをやる、でやり続ける、やっぱ大事だなっていうのを自分の中で実感できたこの3ヶ月でしたわ。次がラストだけど、それをね、死ぬ気で一生懸命頑張りました。最高に。ラストは総復習ですかね、やっていきたいと思います。まあ今日一日ね、やりきった。今は12時過ぎ、1時ぐらいか1時ぐらいに帰ってますわ。まあ今日はこんな感じで帰ります。お疲れした。バイバイ。富士そばに来ました、マッチョマン。